りのようにまだ強くなりたいと願ってた。そのために必要な勇気を探し求めていた。残酷な運命が定まってるとして、それがいつの日か僕の前に現れとして、ただ一瞬この一瞬引き金切るならどうでもいいと思えた。その笑